どうもパンダボンバーズでーす。はい、今日は3人だけですけれども、パンダボンバーズからちょっとお知らせがあります。なんと来る10月14日土曜日、そして15日日曜日に世界に誇る古戦場の一つ関ヶ原におきまして、大関ヶ原祭りが開催されます。なんとそこにパンダボンバーズからいじりあかりと、はい、長谷川こよみが、はい、出演いたします。ぜひ皆様に見に来ていただきたい。どんなことをするのかと言いますと、はい、抜刀術、そして会社拳法、はい、という日本古来の武術を皆様の前に披露するという、果たしてこの二人がちゃんと務められるのか、ぜひあなたの目で確かめていただきたいです。はい、10月14日の開催時間は11時と15時半、そして10月15日日曜日の開催時間は12時半と14時半からです。はい、合計4回も披露させていただきますので、必ず1回は見れるかと思います。次来てください。そしてあまり大きな声で言いませんが、その横では関ヶ原合戦絵巻やっております。そちらもよろしければご覧ください。あなたの知ってるあいつとかこいつとかそいつかこいつも出てるかもわかりません。お待ちしております。それでは皆様、10月14日と15日関ヶ原にてお会いしましょう。以上、パンダボンバスでした。お待ちしてます。